茨城県道323号上、小川停車乗船、九時郡第五町コロフジ起点付近茨城県道323号上、小川停車乗船は、茨城県九時郡第五町内を通る県道で、JR 水軍線上小川駅と接続するための道路である、起点である JR 城小川駅の駅前の道路を北に向かい、緩い上り坂を上ると、約 0.4km 足らずで、 第五町コロフジ地区の集落で、茨城県道32号を井い子三輪線との交差点となり、終点となる一般県道である。上、小川駅前を通る道路は、かつて駅から第五町コロフジの集落の中を走った、国道118号の旧道にあたり、第五町コロフジの国道118号旧道の改良事業によって、現在の国道118号原道となる。 国道バイパス道路の開通により、1977年2月に、コロフジの旧道区間は、国道指定を解除された。これに伴い、県道上小川停車場線は、起点、上小川停車場から終点、九じぐ第大町大技コロフジの主要地方道へと、結ぶ県道として、この時同時に、茨城県によって認定されたもので、国道118号旧道の一部区間を引き継いだ。 ものである。道路の区域は認定当時から変更されることなく今に続くが、1995年に茨城県道の路線再編が行われた際に整理番号が404から323へ変更されている。車道の幅は1.5車線ほどで歩道はない。JR 城小川駅にアクセスする生活道路となっている。福音、曲線半径。 勾配その他道路の状況により最大積載4トンの普通貨物自動車が通行できない区間。ABCD 道路区域の決定、茨城県法第6502号 PP 9から 10ABCDE 茨城県道路現況調書平成26年4月1日、現在、道路区域の変更、茨城県法第6502号 P11AB 県道路線の認定、茨城県法第6502号 PP5 から 7AB、県道の路線名及び整理番号の変更、茨城県法第637号 PP8 から12ありがとうございます。